バグ作チーム特別編第2弾ということで、第2弾はですね、佐伯さんにおすすめの昆虫食の本をたくさん持ってきていただいたので、それについていろいろ聞いていきたいと思います。これから昆虫食を勉強したい方にもおすすめの本がいっぱいあると思うので、よろしくお願いします。お願いします。じゃあまずどうしましょうかね。入門編からいきましょうか。そうです、入門編。入門編で言うと、はい、漫画どうですか。ああ、いいですね。あ、はい、いいですか。はい、はい、ちょっと僕も手伝いをしたんですけども、はい、虫グルメという、テイストとしてはコロコロコミックみたいな。あ、読みやすそう、はい、あのポップで、熱い漫画なんですけど、はい、そこの隙間隙間に挟まれるコラムが、濃いです。ちゃんと振り仮名とかも貼ってあるから、はい、小学生のお子さんとかでも読めそうな。そうですね。あ、いいですね、はい、こういうのを小学生に読ませてしまうと、うん、後々大変なことになるぞと、そんな感じです。この食べられる生き物辞典とか、私もちらっと読んだことがあるんですけど、なんか本当に豆知識的なものがいっぱい詰まってて面白いですね。それは昆虫だけじゃなくてね。そうですね、野外のいろんな食材も。昆虫と海と陸地みたいな感じで。そうそうそう、面白いと思います。ようやくその野生食材、ジビエとか、うん、楽しむ人たちも昆虫も食えるぞってことが分かってきたみたいで、うん、すごくパッと手を広げてくれてます。なるほど。でこちらは、つい最近ですかね、内山先生。4月、はいはい、ですね。僕もちょっと手伝ったやつです。はい。はい、これ本当にこれも自動書なんですけれども、はい、全部ソールで入ってますけどね。非常にこう思ったよりもすごく中身が濃くできました。はい、最初僕思ったのはもうちょっと子供の方なので、あっさりした感じかな。一辺的にパッと流す感じかなと思ったんですけども、非常にこう情報も非常にがっちりした本ですし、まあ、図鑑ですし、オールカラー、全部カラーで、あ、すごい、オールカラーそうなんです。いいですね。それは価格的にはちょっと若干高いんですけども、はい、非常に今図書館で、はい、あちこちの図書館で好評出てますので、すごい。最近夏休みの自由研究、うん、結構昆虫食を捉えるテーマにされる方多くなってきてますので、はい、それにはぴったりじゃないかと思います。本当に今最新の情報も全部入ってますし、はい、あとそうですね、佐伯さんの、はい、ラオス事情も入れてありますね。はい、ちょっといいですか。おすすめです。ぜひ。あ、すごい見やすいですね。で結構絵もポップなのに写真もちょこちょこあって、ね、見やすいですよね、うん、面白いですね。なんか文化とか歴史とかも知れそうだし。佐伯さんコーナーどこにあるの。あ、あったあったあった。すごい、はい、虫ソムリエさんとして。へ、はい、あ、面白い。ちゃんと写真もいろいろ載ってて、ね、飽きないですね、はい、これは、はいはい、これ一冊持っとくと、もう今週全般的に本当に理解できる。調べ学習から体験まで。なるほど、はい、けると思います。すごい、いろんな、ね、情報も載ってて盛りだくさんですね。そうですね、まあ、そうです。ぜひ、この辺は私も読んだことが、この児童書から入りまして、うん、で、この辺とかになるとまたちょっと硬くなってきましたね。そうです、こっちはもう昆虫食文化の方で、すごく有名な先生、村上健先生。昆虫食先生文化、はい、で、その昆虫を、加工食品として加工してちゃんと食べているという意味では、はい、日本もまた昆虫食先進国の一つだと。昔の研究ですね、1919年の、食べられる昆虫っていうのが50何種類とかですね。その時からもそんなにあったんですよね、はい、でそういう面白い、はい、いろんな昆虫ごとの日本の昆虫食の歴史とか文化とか、そこら辺を理解するのがこれ一番わかりやすい。先生も読んだんですか。僕も読んでますので、はい、日本の昆虫食を、まあ、他の文化の人に説明 しなきゃいけないという時にここを読んでおくといいかなと思います。文化的な面ではすごく、そうです、歴史、昆虫食の日本の歴史として、はい、なるほど。私はちょっとこれ読んだことがないので読んでみたいと思います。で、あと結構この海外のが、はい、ちょっとこれいいですか、はい、どうぞ。これは ラオスですかね。これは完全に江戸、この人はカナダだ。カナダかカナダか分からないと思うんですよね。はい、もうほとんど学術論文をまとめたような分厚い本です。もう写真のページ以外全く分からないですね。はい、まあ、この人は昆虫食、コオロギの昆虫食で学位を取った人ですね。
で、これ FAO の関連の人ですか、ちょっと違うかな、中に入ってるかもしれない、中に入ってるかもしれない、はい、あ、何人かで書いてました、はい、全く私読めないんですけどここの数字とか多分タンパク質とかって思うんですよね、そういうのでしょうね、はい、あ、これは昆虫 の、 その栄養価というのを、あの、いろんなバランスとか、あの、不足しがちな栄養素が取れるとか、そういうのでスコアをつけたという、論文ですね。やっぱ海外の方がそういう、はい、あの、学術的な面では、はい、あの、進んでますか。そうですね、その FAO、 FAO の報告書を作ったのがオランダのグループで、オランダのグループはワーゲン人間大学というところで、大学とあの研究機関が連携して結構大きなプロジェクトが、あの、を走りました。それでこれだとそのサステナビリティですね、サステナブルって書いてあるんですけど、あの、持続可能な形で昆虫を養殖して利用していくにはどうすればいいかというような、あの、研究をがっちりやっているところなので、研究でいうと最先端です。はい、これ北欧でそれだけ今すごく昆虫食そういう意味で盛んじゃないですか、はい、出発点が、はいはい、その理由っていうのは何かあるんですか。特別文化的になかったというのがいいかもしれないです。むしろ、あの、昆虫食って日本であったのでいろんな偏見が混ざっちゃってます。先入観ってありますね。そうですね、やっぱり戦時中でその、あの、貧しくて、あの、食べるものがなくていやいや昆虫を食べた経験とか、あとはそのバラエティ番組とかで罰ゲームで、あの、使われてた、あの、シーンなんかをやると、まあ、YouTube でそれを真似してるような人たちもいるの で、 でそうすると、あの、そういう先入観はもう一切なくって、昆虫とはだいぶ疎遠な北欧の人たちっていうのはやっぱり農業的にも恵まれてない、土地が痩せていたり寒かったりするので、そういうところで、どういう、まあ、少ない土地で少ない資源でどういうふうに、あの、食料を調達していくかっていうのにチャレンジングですね。その中のチャレンジの一つとして昆虫というふうに注目されているみたいです。それで北欧が結構研究が盛んな、そうですね、先頭走ってますよね、はい、今ね、研究レベルで、ガイドラインを作ったりとか、研究レベルでそのいろんな環境負荷を測定したりとか、はい、そういうような研究っていうのは、オランダ中心に、盛んに行われています。もう一つはよく聞くのは温暖化、はい、温暖化の影響が北欧とか北の方が非常に顕著になる、あって肌で感じて分かってきて、目で見て分かるというか、その永久凍土と言われているようなところが溶けてきてます。今年は溶けたってなると、やっぱり今までと違うぞという危機感というのはすごく強く持つと思います。そういう気象の変化にかなりある北欧は敏感、っていうのもちょっと聞いたことありますけど、そうですね、はい、あの、日本も、まあ、世界中も最近、そうです、そうです、ここ何年か、ね、気候がすごい変動してきますね、はい、で温暖化というのはこの後、今すぐに温室効果ガスをゼロにしたとしても20年30年は温暖化が進むというふうに、シミュレーションされてるんですけど、そうすると今、日本は、まあ、比較的寒くて、ラオスだったら暖かいんですけど、やっぱり暖かい地域の農業っていうのが未来的将来的に北上してくるはずなんですね、温暖化が進むと。そうするとやっぱり今のうちに、熱帯の農業に日本の人たちも注目して、研究を進めていいんじゃないかなと僕は思ってます。昆虫もそういう意味ではその温暖化による気候変動に関して、はいはい、昆虫は非常にそういう意味でプラスになりますよ。そうですね、そういうアピールの、はい、仕方がきっかけになるかもしれない、はい、バッタだと42度ぐらいまで耐えますね。あ、はい、そんなに。ゾウムシだと45度ぐらいまでいってます、はい、かつメタンを出さない。そうですね、出しにくいです。そうすると熱中症も起こしにくいので、そういう意味では変温動物っていうのはこの先注目していくんじゃないかなと思う。食料として注目すべきだって、はい、だんだんみんな実感として分かってくるかもしれないでしょうね、やっぱり、うん、まあ、ますます昆虫食これから明るいと思いますので、うん、そうですね、マイナスの要因は一切ないです。ないですよ、はい、ぜひ我々仲間になっていただいて、はい、いつメジャーになるんだっていう見通しはないですけどいや、もうすでにメジャー化してません。はい、そこは言い過ぎじゃないですか。なかなか、でもね、本当に大手の無印良品から出てきたりとか、だから本当に身近なところまでは来てますね。はい、そうですね、味の素とかキューピーとかですね、はい、そこら辺でな、なんかポコッと出そうな気がしません。大企業系でね、なんか出そうですね、ふりかけかなんか出そうじゃないですか。だから本当にもうこう見ていくと、あの、柔らかい方からすごい難しいというか、あの、私は読めないような本とかいっぱいいろいろ出てますね。すごいですね、やっぱり一気に盛り上がってますね。ね
佐伯さんの一番のおすすめの本は何ですか？はい、やっぱりラオスを感じることができたのはこれですね。これは、昆虫食の本ではなくて昆虫の本なんです。はい、で、アメリカ人の研究者が、助成金を取ってきてラオスの昆虫、インセクト、エビウェア、どこにでも昆虫がいるよっていう本を、写真集を作ったんですけど、こういう感じで、いろんな昆虫とラオス語と、英語で書かれていて、やっぱり身近に、僕もそのよく見る昆虫がピックアップされてるんですけど、身近に、ラオスの人たちが目にする昆虫っていうのがピックアップされて紹介されてるんですね。それの冒頭です。最初の1ページ、マーケットで手に入る昆虫ってから始まってるんです。それぐらいやっぱりラオスの人たちにとって食べる昆虫っていうのは当たり前のもので、身近に出会う昆虫として、食用の昆虫が当たり前だよというところがきちんと抑えられていて、あ、これがやっぱりラオスの昆虫観、昆虫のその見方ですね、そういうのに一致する本だなと思って、僕はいろんな人におすすめしてます。日本だけじゃないよね、インセクトってありますよね、はい、これはつまりいわゆる六本足ですよね、はい、でも日本の場合もそうですけど、ムカデとか、うん、サソリとかそこら辺もその範疇にこう基本的に入ってきちゃいます、ね、はい、でそれは日本だけじゃなくてここでも言えるんですね。そうです、バグスという言い方をしますね。この場合インセクツって書いてますけど、ね、インセクツ、まあそうですね、うん、ラオスだとバグスだったら入ると思うんですけどね、うんうん、虫という範疇に、はいはい、だからそこら辺どう使い分けていいか時々迷うことがあるんですよ、ね、雲とかムカデとか。ラオスに関しては本当にもう日本でいうとこの昆虫学が普及する前ですね、うんうん、図鑑なんか持たないですし、虫の名前も人によって言うことは違うので、まあ、はい、それでもやっぱりこの昆虫はうまいとかどうやったら美味しいとか知ってるんですね、誰でも。そういう口伝えで知識が伝わっている様子を見るとラオスってすげえなというふうに感じました、まあ、だから今の例えば長野県の稲とかです、そうです、うん、あそこら辺と結構共通した風土なんだと思いますね。だからラオスってのは日本の原風景、あ、近いと思います。行くと懐かしくなるというか、うん、まあ、こんな景色昔見たことあるなみたいな、はい、そういう感じを多分受ける人が多いと思いますね。不思議ですよね、なんか内山先生からしたらその風景が昔懐かしいなって思うかもしれないですけど、私ラオス行ったことないですけど、もし行ったらあ、これが未来の風景なんだろうなっていうふうにもしかしたら思うかもしれなくて、あ、見えると思います。だからすごい、うん、内山さんからしたら懐かしい、私からしたらすごい未来的っていうのがすごい不思議だなって思います。あ、そうかそうか、そうだね、世代の違うかもしれないです。でもあれだけ立派な田舎に住んでるんだね。立派な田舎に、確かに超立派なんです、はい、ねえ、すごいね、時代よりはずっと田舎だな。うん、人の方です。うん、なんかテレビで見てびっくりしちゃった。ぜひ神ケーブルの幼稚園、素晴らしい、なんか素晴らしい環境でお住まいで、あらあら、うらやましいです。ぜひ先生の冷凍庫も羨ましいですね。いやいや、もうじゃあもうしょうがないんですよ、あそこしかないんですから。イベントがなくて、あらら、そうかそうか、詰まっちゃってますから、ね、というわけでいろんな本を紹介していただいて、まだまだ本当に一つ一ついろいろ触れていただきたいんですけど、こんな感じですかね。本当ね、これから昆虫食を研究したいっていう人はきっといっぱい、はい、いますよね、はい、本格的にしたいって人は。今から始めても世界が取れます。おっ、じゃあ私でも取れますか。もちろんそうです。今20歳なんですけど、はい、ぜひぜひもう専門家になってください。え、いけますか。はい、いけます。そのこと言われるとちょっと頑張っちゃおうかなって思いますよね。先生の今日の料理に必ず出るじゃないですか。今日の料理、今日の料理でいつかパッタのなんとかみたいな、はい、そうビギナーズみたいなやつ入れてますね、初心者向けに。いいですね、なるほど。あと5年もすれば多分出るかもしれない。いいんじゃないですか、もう佐久間さん。ちょっと、ね、そんなこと言われちゃったら私も頑張っちゃおうかなって思っちゃいますね。はい、頑張ってください。いや、本当、私もすごく今回佐伯さんに来ていただいて本もそうですし、すごく勉強になりました。なんか考え方とかもすごく、ね、なんか深いところに話せて、僕も久しぶりに会うやはりリモートでは感じられない、うん、そうですね、ね、愛をますます感じる。それは久しぶりですか、こうやって話すの。昆虫食は愛では共通してますけど、ね、それ以外の愛はないです。2人ずっとずっと話すことをよくやってた。だったら困っちゃいますけど。困ることないと思うんです。
いやでも本当今回すごい楽しい会になりましたね。あの見てる人にもすごい勉強になったと思いますし、何よりね、今回すごく日本全体が嫌な空気になってますけど、そんな中でも私たちにとっては本当にすごくだからこそあった縁でしたし、すごいいい機会になりました。はい、ありがとうございました。昆虫食のことについて語りたいと思います。ぜひ行きましょう。はい、ありがとうございました。チャンネル登録待ってます。